皆さん、こんにちは、トリピです。ということで、今月もよろしくお願いします。4月になりました。俺ね、月に1回、カードショップ繁盛から、ポケモンカードが送られてくるんですよ。まあ、サブスクっすね。俺がまあ、まとめてね、あいつが店出すときにお金払ったんで、まあ、その分が、こまめに、返ってくるみたいな、そんな感じなんですけれども、今月も、やってまいりました。まあ、10万円相当入っているであろう、ポケモンカードの商品でございます。よろしくお願いします。こちらを開けていきたいと思います。マジでね、本当に何も聞いてないから、多分ボックスだと思われるようなサイズ感であるが、それ以上はわかりません。では見ていきたいと思います。さあ、それじゃあ見ていきます。あ、ボックスですね。はーい。あーなるほど。トリプレットミート1ボックスと、あとは上になんか、意味深な、カードが入っております。それだけだな。なんかこれ複数枚入ってる感じするな。はい。ということで、早速なんで、じゃあトリプレットミートから、上げていきましょうか。こっからはですね、隼人大先輩、チッスが、入ってますが、まあ、一応、その SR は結構持ってるんで、俺がまだ持ってないキハダのスペシャルアートレアとか、そこら辺狙って開封していきたいね。さあ、それじゃあ見ていきたいと思います。トリプレットビートですね。今回もね、宮城シールっていう大きいポケモンカードの大会が、最近ありましたが、そこでは、まあ、トリプレットビートのカードが活躍してたっていう感じでは、まあ、あんまりなく、まあ、ジェットエネルギーとかね、その汎用ではあるけど、おー、いいじゃん、アーチゲーター、はい、これ SNS で炎上しますね、はい。みたいな感じじゃないけど、でも今の環境俺めちゃくちゃ好きなんだよね。ついにミライドンが優勝しました。おめでとうございます。俺多分ポケモンカード始めてからもう5、6年経ってるけど、どうだろうな、ここ3年か4年ぐらい CL って、まあ、全部応募してるんですよ。なので、まあ、当たったら絶対に参加するみたいな感じだったんだけど、今回の宮城 CL だけは、ちょっとね、本当にもうめちゃくちゃ、個人的な予定と被ってしまった。うわいやー、ライブめっちゃ嬉しいんだけど、ラウドボーイ X のスペシャルアートレア、出てくれました。やったー、マジか。しかもこれ俺持ってなかったやつです。唯一持ってなかったやつよ。ピンポイントで抜いていく。ありがとうございます。これこのままさ、あれじゃないの、あのホゲータも、あの当ててちょっとホゲータライン当てようぜ。でもってその話の続きなんですけど、まあ、2枚箱を狙いつつ、あのあれですね、そのじいちゃんの三回忌だって、ちょっと実家に帰らないといけなかったんで、実家っていうか、まあそのじいちゃん家に帰らないといけなかったんで、まあそれがね、くしくもポケモンカードの大会 CL と被ってしまって、今まではねどんな予定よりも CL を優先していたんだけど、まあさすがにそう今回は CL ちょっと見送りかとか思ってたんで、まあ配信でね、楽しみました。あ、いやよかったわ。しかも次のなんだ、診断とかのカードとかのリストとかもさ、めちゃくちゃ楽しそうだから、今ポケモンカードめちゃくちゃ熱いぞ。それは間違いないね。いや、嬉しいな。つか、ラウドボーンしか出てないじゃん、今。ラウドボーンパックみたいな感じになってるわ。いや、いいんだよね。あ、あと、シティリーグもね、俺、次のシティリーグは、応募で抽選通りましたんで、出ますね。ただ、診断発売してすぐの、本当にすぐの、大会に当選してしまったから、なんか最近の仕様ってどっか選べたり、先着で選べるわけじゃないじゃないですか。だから、マジで、初めてかも。環境が全く固まってない状態で、新年発売してすぐに、シティリーグに挑戦するって楽しそう。あー嬉しい、かわいすぎる、クワッスのアートレア、引かせていただきました。感謝です。これ2枚箱来ねえかな。スペシャルアートレアって、一応 HR 枠になるのかな。HR 枠になるんだったら割と出やすいような気がするけどな。はい、コイキング、ウパー、ドーイ X だね。あとは、次の診断でね、まあ、イキリンコのイキリテイクだったっけ、なんかそんな感じでクソ面白いね。まあ、若干デデンネの介護官みたいな、そんな感じのカードが出てるけど、それでも一旦目でね、イキリンコで手札、山札掘ってきるってめちゃくちゃ強いからね。あれはなんだかんだで、割と汎用で使われそうだし、それのスペシャルアートレアが公開されたり、やろうっていいですね。これも助かります。あとはなんと言ってもね、なんじゃもですよ。ついに来てしまいました。なんじゃもの SR が、公開されてめちゃくちゃ可愛いと。次の今月のポケモンカードの診断はマジで大変なことになるぞ。俺の情緒が当たらなかったら。俺さ、この診断が始まって、この新しいポケモンのシリーズが始まってから、
ミモザもキハダもスペシャルアートレアをまだ1枚も当ててないし持ってないんですよ。結構オリパも買ってるし、なんだったらパックもね向いてるはずなんですけど、やっぱもう全然出てこないと。でシングルでもなんか回帰正直起きないような感じで、ポケモンカードのコレクションのモチベだいぶ下がっていたところなんですけど、さすがになんじゃも欲しい。さすがになんじゃも出てくる。つか待って、あと2枚箱も来てくれ。2枚箱はありますか？ありませんか？なさそうですね。ヤトウモリ、ホゲータ。これもう、あと何が出るんだ？アートレア今3枚出たっけ？ 3 枚出たか。で、ダブルレアも出てるから、これもしかして。お！え？おー！ 2 枚箱なんだけど！すっごい！あ、じゃあちゃんと見りゃよかった。今もう何も電話とか思って適当にこうやってめくっちゃったわ。一番最後に SR が入って、最高じゃん。カルショップ繁盛ありがとう。トリッピーはカルショップ繁盛を応援します。はい、ということでトリプレットビート1ボックスの開封結果になりますが、俺はですね、めちゃくちゃに欲しかった、持っていなかったカード、ラウルモン VX のスペシャルアートレアが出ましたんで、大満足でございます。まあもちろんね、ウェーニバルの方のスペシャルアートレアも、シングルで買ったし、マスカーニもね、もうちょっと欲しかったんで買っちゃったんで、動画の中で、ヨッシーと秋葉原散策してる時に買ったのかな、みたいな感じなんで、このラウドボーンを手に入れることによって、御三家が3匹全部揃えました。本当にありがとうございます。で、何よりね、SR2 枚箱だったし、ただ、こちらですよ。まあ、これは本当に前座ですよ。最初にも言ったけど、10万円分かな？毎月ポケモンカードが届くわけなんですよ。で、このボックス、ま、言うたら5000円ちょっとじゃないですか。この中に、9万5000円分のポケモンカードが詰まってるわけだ。俺さ、これ予想していいか？さすがに。繁盛、やってくれましたか？キハラありそうじゃない？だってトリプレットビートだよ。トリプレットビートと一緒に入ってる、カード、でも何枚かによるな。でも10万円だったら、全然。うわ、結構ある、結構ある。順番がわからん。マジ順番がわからん。どっちだ？こっちから、あ、こんな感じ？待って、マジわからん。マジでわからんぞ。どっちにな、引き抜ける。これ、このローダーから引き抜く感じか、これ。なるほど。ってことは、ちょっと待って、サポートが見えた。こうか。はぁ、はぁ、おーなるほど、なるほど。はい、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 はい。ハヤト大先輩、ちょ、さすが、もう大当たりです。大当たりと、あとは、クワッスのアートレアね。で、2枚だ。やばい。2枚はあるでしょう。マジで2枚はあるでしょう。じゃあ、こっちから見ていきましょうか。はい。まず、1枚目。これがもう、一番大きい可能性もあるから。キャダ？うわなるほど。ブルーの探索でございます。ありがとうございます。やばい。ブルーの探索がわからんけど、なんか、ブルーの探索が1枚目から出てしまったらもうキハダはなさそうなんだが。さあ、それじゃあ、ラスト1枚見ていきたいと思います。まあもちろんね、俺はね、持ってないカードがね、欲しいんですけれども、まあコレクションしたいからね。ただ、ブルーの探索が来ちゃったから、そういうやつとか、あんまりなさそう。いただきます！せーの！キャラ来い！キャラ来い！うわぁ！なるほど！強い！強いけど！強いけど、俺、お前7枚ぐらい持ってる！ギラティナ V のスペシャル、アートレアっていうか、まあ、SR ですね。スペシャルアートレアか。これは、ありがとうございます、本当に。まあ、このね、ギラティナは本当に、今、大会で最前線で、活躍してる最強のカードなんで、めちゃくちゃに嬉しいです。俺もこれをね、デッキに4枚入れたや、ね、金ピカデッキをね、めちゃくちゃにぶん回して、おりますんで、こっちはね、ちゃんと、コレクションファイルに入れたいと思います！はい！残念ながら持ってるカードでございましたが、今回はですね、まあ普通にめちゃくちゃ強かったし、持ってないカードのラウドも当たったんで、俺的には大満足でしょう。来月も楽しみにしてます。お疲れ様です。